皆さん、こんにちは。はじめまして。私はマスドラナと申します。今日は有名な国立大学であるジャハンギーナガル大学について紹介します。ジャハンギーナガル大学は1年970年に設立されました。大学はダッカのサバーにあります。ジャハンギーナガル大学は自然の環境が豊かです。大学のカンパスは大きい池と緑に囲まれています。ジャハンギーナガル大学は開放的な教育で知られています。大学にはいろいろな学部と学科があります。生徒は勉強もして部活動もします。これまでにたくさんの優秀な学生を輩出しています。大学は教育と研究のセンターとして好評を得ています。皆さん、また今度。